ってる間に釣れちゃいました。胸赤ですね、胸赤。この子の餌にしましょうね。釣れちゃいました。これルアーに一回かけてからいいぞ。いい感じですね。これも餌にしましょうか。はい。インテリアまではいかないですけど、UFO 研究で大王に備えてるんで、綺麗ですね。ちょっと出来上がりました。はい、炭 OK です。店長、炭入りました。店長、網忘れました。お肉になります。はい。じゃじゃん。すごい。ちょっと赤身って言ったのに、白身入れやがったな。めっちゃでかいです。こんな感じで。すごい量。寿司がこれ朝ごはんね。卵とベーコン。はい。栗のシーソルトとヒマラヤソルトがあります。よろしいですか？ヒマラヤソルトお願いします。海じゃなかったね。はい、塩から、はい、塩からいきます。赤い。熱い。なんだこれ。やばい。やばい、ほら。胸赤。今ちょっと撮影中だった。撮影中だった。おいしい。鱗は針が通らなくなるんで切ってます。ね、これしっかりつけてきますね。つけ方なんですけど、さっきと一緒で縫い縫いでこう刺して、出します。すごいないと思ってめちゃくちゃ。でこう親指1本分ぐらいですかね。また刺して、でこれで最後またこっちから刺します。最後引っ張ってあげて、ノットが出にくくなるんですね。こんな感じですね。いい感じです。車が汚れた。何も考えないでやってたら車汚れましたね。さあこれでピヨピヨもセットしたんでしばらく待ちたいと思います。なくなってました。はい。これぐらいのやったらいけますね。シガヤーダことか OK ですね。前に行かないでこのままに広げます。棒みたいな感じ。多いですかね。いつご？あ、違うわ。なんかめっちゃ感じました。棒がついてたんだ。何これ？ついてた。イカですか？めっちゃ綺麗なカタマン。もう少しそれ。ああ。綺麗なカタマン。いやー。
持ってますね、一発で釣るなんて。はい、ほらたまんちゃんです。おめでとうございます。初初打ち込み、すげえ。初打ち込み初玉。おめでとうございます。初玉ゲットです。ありがとうございます。初打ち込みで早速ゲットできました。これトゲが危ないので気をつけてくださいね。毒があるので熱が出たりするんですよ。さっきもう俺はもう抗体ができてるのでこれ1匹で終わりじゃなくてですね、いや味付きっていうかこのアイゴを取ってる時にこれイザリで取るんですけど、あいたただいたいアイゴって2匹で寝てるんですよ、添い寝して。でもあれをイメージして寝てるよというアピールをしたいなと思ってですね、こういう感じでちょっと寝てるよ的なアピールをしたいと思いますね。危ないな、危ない。スパッと切れ方。うわ、スパッといったっすね。シャーク抜かれちゃいましたね。シャーク野郎ですね。すごいええ感じに曲がったっすね、一撃で。真ん中おお、来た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 。入ること入る方ね。あ、来た来た。おお。入ってくる。外れた。いや、出てます。外れた。いや、外れたっぽいです。違う？外れてますね。外れてる。こっちに泳いできてるとかね。なんかないですね。うわ。なんかスピードが遅かったですね。遅かったですね。もっとビービービーってきます。なんか岩に引っかかってるの感覚かな。リーダーで餌が多分ついてるか危ない。巻いていいですか？
こうやってノットまでかかるんですよ、これ天秤が。これ玉でかかってますね。天秤はこうやってセット続けるようになってますね。あ、巻いてですよ。はい。あー、めっちゃ擦れてる。この擦れ方やば。すれすれ、めっちゃ擦れてる。全部擦れてる。はい、ちょっと待ってくださいね。答えが分かりました。岩に擦れてそのまま全部吸ってってますね。リーダー全部ボロボロですよ。なんかだってあれがなかったっすもん。魚に直接いなかったっす。竿が。なかなかいない。